こんにちは、へーって言うたやろ。雑学クラブの時間です。それ冷蔵庫に入れたらあかんの？実はちょめちょめって冷やすと逆に傷みやすくなるって知ってました？例えばトマトやバナナ、じゃがいもなんかは冷蔵庫に入れると細胞が壊れて風味が落ちるんです。冷やした方がいいと思いきや常温保存が正解なんやで。これ今日からやめた方がええかもな。他にもやりがちだけど NG な習慣どんどん紹介していきます。フォローをお願いします。